あ、皆さん、こんにちは、ということだ。いや、今日ね、実は、雑誌のね、カバーのヘアメイクに行くんですけれども、なんと今日初対面の方なんですよ。もう今からで、ね、楽しみでね、Vlog 撮ろうと思いますので、楽しみにしてて。じゃあ今から行ってくるわ。今から私もね、起きた瞬間からワクワクが止まんなくてね、小刻みに揺れちゃうわけ。朝から元気ですそうなのよ、今日会いたかった人に会えるからね。そうですよね。もうね、私一回も会ったことないのよ。あ、そうなの。そうなの。だから超楽しみということで頑張りますエレベーターにだいぶ響きました。そうよ。おはようございます。おはようございます。今日はどんなテーマなんですか？今日は2体をね、2体作らせていただくんですけれども、今ね、ほら海外で大バズり中のあのヘイリービーバーちゃんがメイクしていたストロベリーメイクと、あと今日はチョコレートビターメイク、このツールクやらせていただこうと思っております。それがね、今回のね、あのバイラのカバーになるのよ。あ、そうなんですね。そうよ、すごいでしょ。どっちになるかは交互期待。はい、ね、私もどっちになるかわかんないのよシチョロベリーから探してます。どれがシチョロ、どれが、今日はストロベリーだ。シチョロベリーメイクアップよ。シチョロベリーメイクアップよ。そうよ。もう一回発音お願いします。シチョロベリーメイクアップの絵からたちそんな強さがあるんですね。そう、いや、今回のシチョロベリーは甘々じゃないから、ちょっとね、あのジューシーでね、濃厚なシチョロベリーにしたいんですよ。だから発音もちょっと強めでいくわけ。わかりました。シチョロベリーメイクアップって、そうよ。トゲがありそうですね。トゲがそうよ。美しいものにはトゲがあるって言うでしょう。美しいバラにはトゲがあるだけ、はい、ね。いちごにもトゲがあるっていうこと。そうそうそう。シチョロベリーね。シチョロベリー。強制するかさ。ちょうどいいじゃん。ちょうどいいじゃん。シチョロベリー。ちょうどいい。ちょうどいいじゃな。この前のラテメイクと、うんうんうん、今回の、あ、もう全然違う。違いますか？カカオのパーセンテージが違うの。あ、なるほど。今日の方がもうちょっとね、香ばしいわよ。ビターがちょっと強めなの。何パーセントになりますか？20% 増量、うん、すごいわよ、今日のやつ。 100% 超えですか？まさか。 100% は超えられない。え、今日はね、80% がちょうどいいの。アナミアジャパン欲しいですよ。なるほど。ここジャパンだからね。そう、日本はやっぱりね、20% ぐらい甘みがないと空気に合わないんですよ。あったわ。そう、お二人になりました。あたいのお気に入りのヘラということで、まあ、でもお色、色さも何色使うかちょっと分かったので、ピンク系でシチョロベリーカラー。シチョロベリーシチョロベリーカラーでバイラなので、はい、もしかしてこっち行くとビューティーシーっぽくなっちゃう気が、うん、色引っ張られちゃって、うん、なので、もうちょっと色んな方が、そうですね。で、髪の毛はね、こビターのがふわっとちゃんとこうバーッとなってるみたいな、まあ、でシチョロベリーの方がちょっとちゃんとくくってて、で、遅れ毛系でみたいな。ねえ、すごいでしょ。これかわいい。かわいい、かわいい。ほんと？絶対嘘でしょ。みんな褒めてくれる。でも今日私が主役じゃないからね。ありがとうございます。かわいい、腹子ですよね。ねえ、腹子みたいな。すごい素敵ですね、この感じ。もうまさやちゃんよ、みんな本物がここにいるんだよ。そうよ、ね、本当雰囲気がおとなしくなった。あら、そうなの。ちょっとね、今日お口着系で行かせていただこうと思ってるんだよ。じゃあ今から撮影スタートよ。行ってきます。お願いします。いきなりスイッチ伸ばすか、でもね、今回ちょっとこうバイラっぽくもうちょっと、きっちり作らせていただいて、はい、ここからバイラっぽい、もちろんよ。なるほど、すごい。ここからちょっとこうちょっと加減を見て、私どっちかっていうと中途半端に作って持っていくよりもちゃんと作った上で崩してるタイプ、ジェンガタイプ。人生そうなの。ジェンガタイプ。ブロック、ブロックが出てる。ブロックが出てる。ちゃんとしてるし。
こそ笑顔でも確かに確かに笑顔がいい感じでバランス取れて関先輩かっこいいこの先輩についてきたい、ね、ついてきたいでしょう。ついてくわ、ね、お金がついてくれたらお金ビターチョコレートの時はあの昇進してあそう昇進と人生できちゃうからちゃんとね稼げる女になるからそうそうそう。黒のお面玉素敵よ。可愛いわ、めっちゃ素敵だと思います。すごい素敵これ。素晴らしい。じゃあスチョロベリー見てみましょう。スチョロベリー行ってくるわよ。これ喋らないと使われないの。喋るわよ、大根。今本気なの。今私本気。伝わってますよ。キャメラさん、後ろ行ってください。集中中です。そうよ。あなたも集中してるシーン。集中してるシーン撮るの、あなた。いや、すごい。目の動きがすごいですもん。ほんと？うん。あさぎ増やしたいの？カカカカって動くから。ほんと？怖いです。すごい。私、心中でしょ。いろんなところ一瞬で見てるんだなって思って。そうそう。さっきからすごい気になってたんですよ、はい、直すとき全体をね、シャッして、はい、黒目の動きが早すぎて私ってすごい珍獣でしょすごいでしょう、珍獣私珍獣って言われたわよ言ってないですよ言ってないですよそうだね、そうだね、はい、じゃあお願いします。いいですね、いい、いや、ストロベリーメイクアップに今ね、トレンドの世界で流行っているダイヤモンドリップにしたんですよ。ダイヤモンドリップ、ダイヤモンドリップ、あ、このツヤツヤツヤをラメが強いブロスをパッて見せる。かわいい。いや、今後もね、バイラーを卒業してからもダイヤモンドのように輝いてくださいってメッセージを込めました。そうよ、素敵。カメラ忘れ、カメラさん忘れてた。かわいい。素晴らしい。いや、今回パーフェクトだったんじゃないですか。すっごい素敵。青木屋さんだっけ。青木屋さん。今日は青木屋さんよ。すごい美味しそうでしょ。ほんとすごい、おいしそう、すごいツイッター。だって肌も綺麗だ、姿勢もほら、今見てよ、すごいわよ。本当ですか。本当に。いや、さっきお話したピラティスしてるって話してね。なるほど、一緒なんです。うん、先生、私だってピラティスやってるの知ってるじゃん。なんかこんな差あるけど、全然差あって一緒に見えなかったんですけど一緒に見える、そりゃそうでしょうね。どのくらいやってるんですか。週私週1絶対やってる。週1プラスおうちで。いや、家にあるんですって。もう羨ましかった。チェアートバレルがね。マジで。そう、買ったわよ。いや、あれはよもぎ蒸しはやめたの。よもぎ蒸しもあるよ。お家に。あ、お家に。たまにやってますよね。あ、でもそんな、場所取らないので、私も今それも買おうか悩んでる。絶対買ったわ。そうですよね、皆さんおっしゃいます。すごい。いいね、いいね、めっちゃ可愛い。よくこれでどう？で、こっちの洋服いらない。いい、こう。こう。あ、そうそうそう。こう。あ、こう。じゃあ、お茶か。お顔が。うん、こう。あ、ヒロさんが顔が変わる。顔の形が変わるんですよ。こうするところは顔が丸くなる。ここがです。あ、そうそう。もう絶対動いちゃダメですよ、ダメさん。そうよ。いつもフーディで、フーディで撮ってますよね。そうよ、私はフーディプロメイキャップアーティストです。完璧でございます。完璧。ピラティスしたりと体を動かして1回で諦めないでほしいなって。わかる。バック見せてもらえるの。これさっき言ったんで。